新潟競馬第1競走2歳未勝利戦牝馬限定戦芝コース1600円。金の2を背負うことがあります。2歳牝馬9頭は、ベテラン向上年。今、サザンブレイズナを下がって、8馬を複雑ゲームとの中へ、8頭を下がって、最後にサビニアへ向かいます。 当店です。新潟競馬場芝田の量スタートしました。若い子が1番スノッピーコン、8番銀座ターゲットはスペシャルでした。さあ、先行はそれ4番トラネのソラ、出ていきますが、連れて5番のサノーミッキーもらっていて、サノーミッキー先頭です。ジャンルが世界今2番手に上がりました。 あとは外9番サニーアール3番手、そして、その直後7番キャットファイト、内4番ロッコガネのソラ、残り1200メートルを通過しています。あとは銀座ターゲット、そしてミッキーアプローズ、内1番のスノーピーコン、最後方2番サザンレーブで外回りコース3コーナーカーブ1000メートルを通過しています。先頭は逃げる5番サノノミッキー、3、4コーナー中間です。リードが2馬身。 2番手6番ジャンヌです。残り800メートル今通過。内3番手4番コガネのソラ、そして外から9番サニーアールの差を詰めて4コーナーをカーブ。今直線コースに向かいます。先頭は逃げている5番サノノミッキー、残り600メートルを通過。並んでくる6番ジャンヌです。そして外からは8枠2頭サニーアール銀座ターゲットを差を詰めてきます。その直後には4番のコガネのソラの体勢で残り400メートル今通過します。さあ前は 6番ジャンヌ、ジャンヌ先頭に変わったか、並んでいるサニーアール銀座ターゲットは、そして大逆転、200の通過した。大逆転、うわ、この馬もボンドガールの新馬の国だ。 2戦目で初勝利を挙げています。2番で1、4番、小金の空、追い込んだそこ3番、ミッキーアプローズ3番で、あとは8番、銀座ターゲット内4番手の入線です。到達中に1着、2着、4番、小金の空。